はい、格闘タクニュース、ゾウの雑博です。今回はライジン榊原代表が朝倉未来を見放し、平本蓮と協業する格闘愛と金持ち小敷の格差についてです。昨日ライジン45追加カードが発表されました。なんと平本トップチーム勢揃いでした。その中にはアンポンタルキアまで平本トップチームに入ってきました。で、平本蓮くん VS イヤーマン手番ピーマン、そしてなんと平本蓮くんの弟ことジョーくんと手こきダンスが有名な子供ホスト有志で、クラッシュチャンピオンの篠塚辰樹選手と富澤さんとアンポンタンルキアとサラコバチャネルが決まったのです。もうこれで失望しているファンも多いのですが、まあ、これはしょうがない話なんです。地上波があるときは地上波でライト層新規獲得することができたんですけども、今は地上波がないので、スーパーライジンの夏と大晦日の冬、この2つでお祭りカードとして新規顧客を買い取らないといけません。ですので、まあライト層向けに話題性だけのカードを組んで新しい顧客を獲得する必要があります。そうしないと格闘家だけがどんどん集まってもシュリンクしていくだけなのです。これができるのは UFC だけです。 UFC だけが勝負のあるカードで食っていきますが、あとは食っていきません。ちゃんと新規獲得のために、まあエンタメ枠、お祭り枠が必要なのです。というのも、昨年のライジンの大晦日ですけども、ベラトル対抗戦、僕みたいな格闘オタクはもう超好歓喜乱舞ではないですけども、めちゃめちゃ楽しみでしたが、案外チケット売り上げ良くなかったのです。それで困った榊原さんは平本蓮くんにちょっと出てくれないかということで、平本蓮くんは普通に足を骨折で治療中にもかかわらず、ボクシングシューズを履いて、ヤバいの梅野源氏ひょっとこむえたいと戦うことにしました。そしてチケットを売り、しかも試合も3ラウンド22分59秒で KO するなど最高の仕上がりでした。このようにやはり大晦日は新規獲得もあってお祭りカードが必要なのです。で、平本蓮くんにおんぶに抱っこに松本氏な榊原代表です。それに引き換え榊原代表が実は冷たいのが朝倉未来くんについてです。囲み取材で朝倉未来くんのこと聞かれても、もう引退するんじゃないですか、やる気がないんじゃないですかと突き放したり、最近は違う言い方、格闘家は同情された終わりだということで、朝倉みっくんがヤーマンピーマン手前に失神土下座嘘泣き KO された時に、いろんな格闘家が同情してたので、もう終わりだと言ってしまいました。これは何が問題なんでしょうか。もうそもそも大晦日の去年にしても、平本蓮くんが骨折をしてにもかかわらず出てくれました。逆に朝倉みっくんは頭痛が痛い、髄液漏れたと言ったのです。しかもこれはメイウェザー戦の後なんですけども、普通にビール飲みながら平本蓮くんに、連敗したくないからドミネーター選手に勝ったら相手してやってもいいぞ、遊んでやっていいぞと自分から喧嘩を解きながら、ベラトールの対抗戦があると聞いたら、頭が痛い、ずいて漏れたと言い始めたのです。これももともと榊原さんはやはりフェザー級の顔として朝倉未来くんとピットブルを組みたかったのものの、どうしても朝倉未来くんが誇示しで、しょうがなくクレベル小池に話を打ったのです。ダルシム小池は記者会見の前の夜に口説かれたそうです。ずーっと朝倉未来くんに言ってたんですけども、朝倉未来くんは平本蓮くんにはやってやると言いながら断ったのです。で、頭が痛い、ずいて漏れたと言いながらも、実は2月のブレイキングダウン出るとか言ってたのです。よくわかりません。ただただ逃げてるだけと言っていいでしょう。そして大晦日っていうのも20年ぐらい続いている格闘技の祭典です。格闘技っていうのはワールドカップとかオリンピックみたいなシーズンみたいなのがないので、まあ、年に1回大晦日お祭り騒ぎにして普及させようという格闘技全体の思いが詰まってるにもかかわらず、別に大晦日出なくていいと思うとわけのわからないこと言ってました。そうではなくて、平本蓮くんは去年も骨折していたにもかかわらず出て、今年も盛り上げるために平本のトップチームを作ったのです。この違いがあると言っていいのではないでしょうか。しかも何がすごいのが、アンポンタルキアをいきなり MMA をさせ、そしてまあ有志というお笑い枠で平本ファミリーを出すことによって、まあ息子カズがライジンでブレイクして、全然強くないですけども、一応ストーリーと話題性で数字は持ってます。で、ここで平本ジョー君という可愛い弟がいるので、ここでもストーリーが持たせ、で篠塚たつきを出すことによって K1 ファンも連れてきます。で、平本のファミリーを続けてるのです。で、ここでもう榊原代表がなんでミックに冷たいかというと、ミックは正直自分の金儲けしか考えてません。アウトサイダーでも揉めました。揉めて契約不履行破棄になったのです。で、一回前田さんを裏切り。で、ライジンも一回裏切ってます。朝倉未来1000万企画をライジン沖縄大会とぶつけ怒られてました。で、もう一回前田さんに飽きられてます。ブレイキングダウンやった時にアウトサイダー軍出したのにもかかわらず、前田さんに一言も連絡もなく、今では仲違いしてしまいました。で、今も榊原さんがミックに冷たいのは、正直、ライジンにとって朝倉未来はいらない存在なのです。まあ、出てくれたら多少利益が出ます。ただ、原価、経費も高いので、わがままミックはそこまでいらない存在なのです。というのも2022年、2023年、というのは朝倉未来 MMA 戦2戦しかしません。でも全然ライジン回ってます。
ですから別に朝倉未来がいなくなったとてそこまで問題はないのです。逆に朝倉未来は雷神別に出なくてもいいかな、自分でイベント立ち上げるしと、ブレイキューナー以外のものも立ち上げそうなんですけども、逆に未来は雷神なくなったらもう終わりです。ただの小太りな武勇伝おじさんになってしまうので、雷神にすがりつくしかないのです。ですので榊原さんは朝倉未来に冷たくできるのです。朝倉未来はもう殿様商売で金儲けだけです。ブレイキングダウンも出てる出場選手にほとんど基本的にファイトマネーを払わずに喧嘩コインみたいなわけのわからない仮想通貨だったりするそうです。スタッフもボランティアでファンを集めて、いわゆるお金を落とさない、お金持ってない YouTube 無料層だけを集めて、それも利用しようとしてボランティアスタッフとして雇うので、いかにして金を稼ぐしか考えてません。そしてすごいのがブレイキングダウンって書いてるだけの半袖 T シャツ、まあ、半袖 T シャツなんてもうユニクロとか2000円ぐらい売ってます。これを1万1000円で売ってるそうです。しかもブレイキングダウンって恥ずかしくて着れないので、おそらく部屋着です。部屋着で1万1000円なのです。このように信者を洗脳して売ってるのが朝倉未来であり、格闘技を悪用してブレイキングダウンとして金儲けしてるのが朝倉未来なのです。逆に平本蓮君は本当に格闘技愛に溢れており、ストーリーを作って、でちゃんと困ったら骨折してともボクシングマッチ出て、今回も話題性のために出てやってます。で、僕は一つなるほどと思ったのが、朝倉未来がスーパーライジン2で今年の夏に六本木のヒルズのアリーナで確か公開練習しました。僕も見に行ったのです。まあ朝倉未来のことだから、まあ朝倉兄弟二人とも来るので、かなり珍しい場なんで、相当人だかりで溢れ返るだろうと思ってたのです。ただ行ったところ、別にでした。全然人が、まあ集まってないわけではないのですが、あ、こんなもんなんだと逆にびっくりしました。で、昨日渋谷に関しては、僕行ってはないのですが、ツイッター情報ではもう2時間前から場所通りしてる人がいて、で、記者会見中にはすごい黒山の人だかりだったらしいです。写真も見ましたから、すごい人がいました。ですので集客力で言うと段違いかもしれません。で、あとは試合が決まった時のいいね数を比べてるツイッターでもありましたが、平本蓮君は超えてるみたいです。ですので朝倉未来は300万人 YouTube 登録者数がいますが、いわゆる無料でしょうもない不良の喧嘩見る層はいても、集客ですとかお金落とす層がそこまで多くないかもしれません。で、ほんの一部の信者に1万1000のぼったくり T シャツを売ってるのでしょう。というのも、平本蓮君のデビュー戦の時に言ってたのが、堀口選手がペーパービュー売上1位で、その次に2位が平本蓮だったそうです。朝倉未来トップ2にも入ってなく、しかもトップ2がダントツだったらしいです。で、この話をツイッターでしても朝倉未来は反論してこなかったので、まあ、おそらく真実なんでしょう。これ嘘だったら朝倉未来はあの当時やり合いしてたので反論するはずですから。ですので案外集客力集金力で言うと平本蓮君がすごい数字を持ってるかもしれません。ですので榊原さんは朝倉未来ではなく平本蓮君に仲良くやろうとしているのではないでしょうか。で、プロモーターの素質も平本蓮君あるので、これから雷神と平本蓮君で一緒にやっていき、将来的にはプロモーター業として平本蓮君が活躍すると思います。そして朝倉未来はもう金儲け小食いとして、 T シャツが売れなくなったら今度は飲むブレイクダウンと言って、ただの水を飲めば喧嘩が強くなる武勇伝が語れるということで49万8千円で売るでしょう。以上となります。ご視聴ありがとうございました。今週日曜日ライブ配信10時からご覧ください。また毎日12時からお昼の12時格闘ニュースをやってますのでご覧ください。それではさよなら、さよなら、さよなら。